はい、よろしくお願いします。今回は中学校3年生の教科書6章テスト対策やっていきます。で、今回は4問ですね、問題ありますので、一回ね、ここで動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんなかったり不安な問題があれば、今からね、自分が全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、今回のこのテスト対策と、あと次回がですね、まあ、同じような問題をやっていくんですけど、どんな問題かっていうと、まあ、円がありますと。で、これを円周上を5等分してるんです。つまり、ここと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 、ここ、全部の長さは同じです。5個に分けてる。まあ、もちろんそれが6等分だったり、3等分だったり、いろんな問題のパターン違うと思うんですけど、こういうタイプの問題やっていきます。で、角度を出していくんですけど、特徴としては、一箇所も何度って当てられてないんですよ、このタイプ。あ、例えばここは35度とか、あそこは72度とか、そういうのがないのね。そう。でもやっていけると。で、このやり方をぜひ覚えてほしくって、で、慣れてる方はもうパンパンパンって解けると思うんですけど、こう、初めて見る方とか、なんかやったことあるけど、なんか微妙とかね、自信ないよっていう方はですね、ぜひ、中心角と、円周角を意識して解いていってください。で、楽なのは、まず、中心角から出します。中心角。で、これを、一つの中心角、一つの円周角っていうのをまず意識して出してしまう。で、どういうことかっていうと、よいしょ。ちょっと、意図的に書いちゃいますね。こうやって、まあ、この5個に分けてるんで、まあ、中心に向かって線引いちゃいますね。こう引くじゃないですか。よいしょ。まあ、ピザを分けてる感じですね。で、この時に、じゃ例えば、まあ、こう使うから。C と D をスタート地点にした時の中心角って、ここが中心角になりますよね。で、ここの中心角がまず何度かなって考えます。で、どう出すかっていうと、今、ここの、中心角って一周全部で360ですよね。まん丸一周は360なんで。で、5等分外側をしてるんで、中心角も当然綺麗に5等分に分かれます。だから、360を5個で分けてるんです。ここはね。で、それを計算すると、360を5で分けるんで、72度と出てきます。つまり、今これ一箇所、一つ分ね、一つ分っていうのはここ一個って一個分ってこと。の中心角は72度ですよっていうのはわかります。いいかな？で、円周角の方はどうするかっていうと、これまあ引いちゃいましょうか。後で使うし。引けるかな？こっからこうと、まあ、こんな感じずれだけど。これ、今 CD って一つ分ですよね。5個に切ったうちの一つ分から出てくる円周角がここなんです。これは最初に円周角の定理でやったように、スタート地点が同じ、中心角が72だったら円周角はそれの半分だから、72を2で割って36度とすぐ出てきます。これで、この問題における中心角、一つの中心角は72度、一つの円周角は36度と分かりました。で、これを出しておくと、こういうのがバタバタって全部解けると。で、なんで解けるかっていうと、まずね、各 COD、どこかっていうと、今からここなんだよね。COD だから。つまり、一つ分の中心角だから、まあこれ出てるんでね。ちょっと書いちゃいます。これは72度だと。で、同様に、次が CAD。で、これも今出しましたね。CAD。CD っていう一つ分の円周角だから、36度ですよね。こうなる。で、次じゃあ BOD に行きます。で、どこかっていうと、BOD は BOD なんで、ここになります。角度としては。で、ここは B と D をスタート地点にしてる中心角ですよね。で、こういう問題では何個分使ってるかなっていうのが大事で、BD っていうのは、5個に切ったうちの2個分を使ってます。BC と CD2 個分。ってことは、中心角も1つ分が72だったら、それの2倍になります。2個使ってるから、ここ。つまり72度が2個あるっていうこと。なので、
考え方としては1つ分が72度、それを2倍すればいいから144度ですよって、これで終了です。で最後に CAE ですね。 CAE はどうだ、これ青で書いちゃうか。 CAE は CAE です。ここですね、角度としては。ここで、ここはスタート地点 C と E を使ってる円周角、外に行ってるからね、円周角になってると。じゃあそこは弧何個分使ってるのかなって考えると、これは2個分ですよね。こう出てるから、こう1個2個、2個分使ってる。で今は円周角なんで、円周角1つ分は36度、だから1つ分が36度で、それを2つ分ね、2つ分使ってるので2をかけて72度と、これで終了となります。で今回は基礎の問題としてこれを作ってやったんですけど、次回がこれを使ったちょっと難しめの問題をやっていきます。ただこの等分する問題っていうのは、多分みんなが使ってる学校のワークとか、まあ、塾の問題とかもそうですけど、そんなに多くはないと思います。めっちゃ出るっていう感じではないんですけど、でも絶対ある、どっかにひょっこり。で模試とか学校のテストとか、まあ、受験もそうですけどにちょろっと出されることがあるので、ぜひね、知らないとね、全く手が出ないんですよ。角度一個も与えられてないから、え、何したらいいのみたいなになっちゃうので、ぜひ解き方をね、中心角、一個の中心角と一個の円周角を出すっていうのを覚えてください。でこれはプチ知識なんで、ここまで覚えてくれればいいです。この後言うことはもう忘れてもらっても構わないんですけど、まず一つの中心角の出し方、この72ね、これは360度を5で分けたからこう出すと、これは絶対に覚えてください。で今円周角は一つの中心角出してそれの半分にしました、でももちろん構わないんですけど、まあプチ知識として今ね、ごめん、中心が全部で360だったでしょ。その時一つの円周角っていうのは、ここの角度、中心角を求めるために使う角度の半分、180ですよね。360の半分180、それを5個で分けましたってやると一つ分出てきます。こうやって、まあ、もしあったら覚えておいてください。これ次回の問題は、次回の問題決まってるんですけど、そこで使います。なんでかっていうと、こういう風に円を等分する問題もあれば、まあ、次回ね、問題あるんですけど、半円を、こうやってね、半円を何個で分けましたみたいな、こういう問題もあるので、その時にも使いやすいことにもなります。もちろんね、普通にこの中心角出して円周角出しても全然構わないんですけど、中心角が360だったら、円周角はその半分の180から何個に分けましたっていう数字で割れば1個分出すこともできますので、まあ、よかったらね、覚えておいてください。では今回はね、この4問やらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。動画の中でも言いましたけど、次回が問題にもちょっと応用の問題やるんで、で、今回の勉強と次回のその実践のやつをぜひセットで勉強してもらえると、模試とかでも結構対応できるようになると思いますので、よかったらね、次回の方も見てみてください。